4月9日、町内2つの中学校で入学式が行われ、このうち桐蔭第一中学校では136人の生徒が新たに入学を迎えました。はじめに新入生の紹介が行われ、担任の先生から名前を呼ばれた新入生の皆さんは大きな声で返事をすると、その場で起立し一礼していました。島田晋也校長が、新入生の皆さん、入学おめでとうございます。中学校生活を楽しむために、まずは自分を大切にして、仲間と共に未来に向かって成長していってください、と式辞を述べました。次に日置浩二教育長が、中学校の3年間は自分を客観的に見つめ、自分らしさを確立する大切な時期です。明るく元気に勉強やスポーツに励み、自分の行動に責任が持てる中学生になってほしいと思います、と告示を述べました。続いて来賓の水谷敏夫町長が、これから皆さんが先輩や先生方にいろんなことを教わって成長していくことを期待しています。失敗を恐れず、いろんなことにチャレンジしていってください、と祝辞を述べました。この後、在校生を代表して水谷逸樹さんが、これからの中学校生活に対してワクワクした思いがあると同時に不安もあるのではないでしょうか。皆さんの中学校生活がより良いものとなるよう全力でサポートしますので、安心してついてきてください、と歓迎の言葉を述べました。最後に新入生を代表して近藤空人さんが、私たち新入生は新たなスタート地点に立ちました。先輩方にアドバイスをいただきながら、たくさんの人と関わり合っていきたいです、と3年間の決意を語りました。新入生の皆さんは希望に胸を膨らませ、中学校生活のスタートを切りました。